騒がしくするのは今回だけだぞ。水温が少々高いが、気持ちのいい厄浴だ。この冷たさが心地よい。強くなると、何故みんなそんなに興奮するのだろう。私はもう、かき氷なんて作らないぞ。あなたが求めたものはすべて取ってきた。次はもう私に頼まないでほしい。ようやく静かになったな。すでに分かっていたことだが、この世は常にままならない。大した怪我じゃない。心配は不要だ。悪く思わないでくれ。ああ、うるさい。騒々しいな。なぜ人群れに私を置いていくのか。私はビンタンシャンレンです。廉価仙人ではないよ。祈願連投も受け取らないしな。あなたは誤解するなよ。しばらくはゆっくりできると思っていたのに。お疲れ様、若。朝は静かに過ごしたかったのだが、たとえ寒い夜でも、若はここに来るのか？え？願わなくても好きなものをもらえるとは。ありがとう。貢ぎ物は受け取らない主義だ。私の表情はいつも通りだが、何かおかしいだろうか。私に触れたら、冷たさで霜焼けになるかもしれないぞ。あなたはよく私に抱きついてくるな。特に夏は過剰になる。私はもともと静かな環境にいるのが好きなのだが、東須玄白といると、その願いは叶わない。魚は連陽の東に戯れる。魚は連陽の西に戯れる。魚という生き物は、なぜこんなに生き生きとして、自由なのだろう。あなたのそばにいると、一人きりでいるみたいで、とても自由だ。うん。私はあなたを褒めたのだが、なぜそんなに怖い顔をしている。相手の気持ちを考えたことがあるかって？なるほど。では、あなたから始めてみようか。願いを叶えてくれる仙人ではないが、あなたの願いなら、できる限り叶えたい。考えたこともなかった。私のそばに誰かいてほしいと願う日が来るなんて。